グライム・カイザルは、青き流星 SPT レーズナーに登場するスーパーパワードトレーサー。物語の主人公、アルバトロナル・エイジアスカの兄、アーマス・ゲール・チューイが登場した機体である。よし、戦闘準備。グライム・カイザルを用意しろ。私も出る。グライム・カイザルの開発。グラドス軍が開発した上級士官用の特殊型 SPT。 本作に登場するマルチフォームもしくは SPT のより詳しい情報に関しては別動画の SPT 完全解説マニュアルをご覧ください。4823年に本機の A 型がロールアウト、同年末には細部を回収した B 型が完成した。本機は大気圏外での戦闘に特化した機体で、宇宙での作戦行動では非常に高い性能を発揮できる。レーダーやセンサーが無効になる場所での戦いが想定されており、コクピットは他の機体と比べて広範囲の視界を確保できる累積型を採用。しかしその反面、広いキャノピーは敵に狙われやすい欠点があり、劇中ではゴステロの乗るブレイバーに狙い撃ちされた。ゲイル先輩！お前は？エイジ！お前も行きたいか？地獄の底にゲイルの後を追わしてやろうか？たまらないな、人殺しというのは。戦術支援に優れた能力を発揮する中枢コンピューターを搭載し、指揮管制機としての運用を想定されている。エンジンの喪失力は高く、運動性能は試作型 SPT のレーズナーを上回るほど。武装はナックルショットとレーザードガンのみのシンプルな構成。 UV ジューティーバックパックの武装バリエーションもいくつか用意されている。また専用のシールドも存在しているが、劇中では使用されなかった。高性能の機体ではあるものの、第1世代 SPT の機体のため、第2世代 SPT のレーズナーと比べると旧型の分類。赤いカラーリングの機体、ブラッディ・カイザルも存在するが、武装、基本性能はグライム・カイザルと同等である。このブラッディ・カイザルは、ゲイル中尉が生死を共にした愛機と同型機。血のような赤は中尉の怨念を表している。乗る資格のある者は注意の復讐を遂げられるものでなければならない。グライム・カイザルの武装。ナックルショット。マニュピレーターをナックルガードで覆い、電磁波をまとわせて相手を殴る近接武器。 SPT 専用の近接装備の一つとなっている。拡散型レーザードガン。自由電子レーザーを利用した出力 12.6 メガワットの SPT 専用遠距離兵器。正式名称は拡散型レーザードガン LDG-10S、 別名二連装レーザードガンとも。ビームが太いため狙いがつけやすく、命中率も高い。ただし速射性はなく、1パルスずつしか撃てない。7連装ミサイルポッド。UV ジューティーバックパックの武装バリエーションの一つのミサイルポッド。ただし劇中では未使用となっている。バズーカ砲。こちらも UV ジューティーの武装バリエーションの一つとして設定されていた武装。ミサイルポッドと同じく劇中では未使用である。グライム・カイザルのスペック。型式番号 SPT-GK-10U。 ブラッディ・カイザルの型式番号 SPT-BK-10U。 分類 SPT。 所属グラドス軍。生産形態特殊機。全高 9.56 メートル。全備重量 13.88 トン。胸部走行圧120ミリ。エンジン出力221 PU。 姿勢制御バーニア14機。センサー感度 52.6 dB。バックパック UV ジューティー。ロケット推力 14600kg×2、 12700kg×2。 主な搭乗者アーマス・ゲール、アルバトロ・ミル・ジュリア・アスカ。グライム・カイザルの活躍。物語での初登場は第2話、彼の名はエイジより。黒系統のカラーリングのボディが特徴的。
劇中ではエイジの士官学校の先輩であり、その姉のアルバトロミル・ジュリア・アスカの婚約者でもあるゲイルが登場した。同グライムカイザル一機 GK10U01。 グライムカイザル先輩がグラドス艦隊からレーズナーを奪い脱走したエイジを追跡、最初の強敵として立ちはだかる。高度な戦術コンピュータを搭載しており、ゲイルの操縦技術も相まって、地球の宇宙船をいとも簡単に撃破する能力を持っていた。登場当初は専用のバックパック、UV-10T を装着していたが、ゴステロのブレイバーに破壊されたことから、以降は宇宙専用量産型 SPT、リマージュのバックパック、SP-20D を装着。それが UV-10T の武装バリエーションが登場しなかった原因となったのかもしれない。なお本機はグラドス軍の中でもかなり配備数は少ないか、もしくはゲイル専用機だったとも思われる。第1部のラストではグラドス軍の機体が多数登場するものの、その中にもカイザル系の SPT は確認することができなかった。最後はゲイルのカル本機がエイジの乗るレーズナーを追い詰めるも、 VMAX の暴走によって撃墜されてしまう。その後エイジの姉でありゲイルの恋人であったジュリアがゲイルの仇を討つために本機に登場。その際グライムカイザルを復讐の血の色を思わせる赤にリペイントした。レーズナーとの初戦闘の際にはエイジはゲイルが生きているものと勘違いしている。グライムカイザル、ゲイル先輩の専用機と同型だ。まさかゲイル先輩が。しかしレーズナーとの戦闘中に味方であるギウラの攻撃に巻き込まれて海中へと落下してしまった。その後破壊された描写は確認できないものの、以降は劇中で登場することはなかった。以上が SPT グライムカイザルの詳細である。当チャンネルでは様々なアニメに登場する機体解説動画やキャラクター解説動画をはじめ、比較動画など自称楽しい動画が目白押しです。ぜひ興味のある方は動画概要欄にある当チャンネルのリンクから好きな動画を探していただけると嬉しい限りです。最後に動画作成の励みになりますので、ぜひチャンネル登録と高評価をよろしくお願いいたします。それではまた他の動画でお会いしましょう。